ピカリンです。本日はですね、皆様に前地雷系メイクやったと思うんですけど、今回やるのはよりパワーアップしたより邪悪なピカリン流の悪魔的地雷メイクを皆様にご紹介したいと思います。それではメイクスタート。まずラネージュのクッションファンデでパタパタしていく。緑色だから白くなるよ。パタパタしていく。そしてコンシーラー、コンシーラーでポテポテコツコツくなっていく。気になるところをカバー、こんな感じ。ドーリーウィンクのアイライナーで、アイライナーだけど眉毛描いちゃう。チェリーレッド7番、すごい釣り上がるように描く。コアモテ、コアモテ眉毛、なんか先っちょの生え頭を細めにしてますね。こんな感じ。カラコンつけます。ベッド見ます。感じで悪魔っぽい赤を装着します。海岸見てるね、君見たね、見てるね、見てるよね。ちょっとこのカラコンどこのか忘れちゃったんで、思い出したら概要欄の方に書きます。でこちらピサマがすごくお気に入りの中国コスメズーシーのやつです。ズーシーの赤を塗っていきます。結構広めに塗っちゃいます。例えるならば自分のストライクゾーンの広さを表すかのように塗っていきます。ズーシーか中国コスメかわかんないけど、発色がすごくいい、とてつもなくいい。髪の色と同じだもんね。素晴らしきコスメだと思いまかい。キャントマ袋専用コスメ MIMC で涙袋キャンタマちゃんを焼けるか。ピンクキャンタマちゃん、ラブコスのシャドウ、これ塗っただけで一気に目がレアカード見たくなる。ギンギラリン、先ほどのアイライナーでキャントマ袋ちゃんの下ですね、影を描くかのようになぞっていきます。悪魔メイクでは赤でなぞるのがポイントです。ビューラーで元気割りながらまつげを上げていきます。先生、この視力検査ちょっとおかしくないですかね。先生聞いてます？先生、目が先パチカリくん。ノーズシャドウを塗っていく。その日の鼻の出方を見ながら、様子を見ながらね、塗っていきます。スンってなります。横から見てもスン。またズーシーだ、ズーシーが好きだ。ズーシーのシャドウを鼻にハイライトとして塗っていきます。おー、ビルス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 に負けじと塗っていきます。ビルスが来ても恐れずに塗っていきます。気にせずに塗っていきます。結構縦に長く入れていきます。おでこら辺もね、塗っていきます。チュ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 。おっと、ビルス選手、ここに来ていきなりピカリン様への攻撃か。ここまでおとなしかったのに、なんという仕打ち。ビルス選手の攻撃が収まったところで顎にも塗っていきます。そしてブラシでほっぺにも塗ります。これを塗ることによってもうツヤツヤ、キラキラ、テッカテカ。まあこれはピカリン様じゃなくてテカリン様だね。そしてアイライナーを塗っていきます。粘膜を埋めていきます。君の粘膜、粘膜を埋めてブラックで描きます。目尻ちょっと太めに描いていきます。リキッドのアイライナーで描いてます。悪魔っぽくなるのをイメージして目尻を小悪魔系に太く描いていきます。こんな感じで反対側も同じように描いていきます。目の中心から半分にかけては太くって感じですね。ほらよ、こんな感じだ。そしてつけまつげだ。つけまつげ、アイクちゃんの小悪魔、ずっとこれを使っている。そろそろ新しいのに変えたい。だがこれはすごく漏れる。まちまちだぞ。でペンシルのアイライナーで目尻下の方、目ケツさんを描いていきます。わー、ペンシルが折れた。結構粘膜は開けてるかな。開けて描きます。くの字みたいな感じで、目の幅が大きいよっていうイメージで描いてます。中心部に向けて。マカデミアナッツアイ、ああモンドアイだ。マスカラを塗るよ。マスカラは少ないまつげに頑張って頑張って頑張って塗っていきます。まつげがないならすね毛を生やせばいいじゃない。そしてマジョマジョの白でキャンプ玉袋茶をさらにグラデーションしていくよ。色付け、キャンプ玉袋、リリーバイレットグリッタージョーンで上まぶたを塗っていくよ。とても大粒のラメが今っぽい瞳を演出してくれます。韓国コスメブラックルージュ、これすっごいおすすめですね。人食いリップっぽい色、超地雷の色です。茶色のペンシルなら何でもいいんですけど、口の裂けてる線、口裂け線みたいなものを描いていきます。
これで悪魔みたいな人類を全て見透かして嘲笑ってるかのような口元が演出できます。そしてリキッドアイライナー、あかねえや、口でいけ、下の歯並びで下まつげを描いていきます。細く繊細に描いていきます。最近この技を覚えました。意外と描くでもいけます。なんかつけるより自分の思い通りな感じが描けて自由度は広がっていいかなって。でもね、難しいです。濃くなりすぎちゃったりとかが。手を震わせながら2本描きます。で、うんこっぽい色だったら何でもいいんですけど、こちらを口の中に塗っていきます。最後に艶出しのためにこちらを塗ります。これとってもいい匂いでおすすめです。食べたくなっちゃいます。デリシャスデリシャス。ついでにキャンタマちゃんをもうちょっと濃くして、ピカリン流悪魔的地雷メイク完成です。ピカリン流悪魔的地雷メイクいかがでしたでしょうか。ジャック可愛い感じのメイクかなと思いまかい。ポイントはやっぱ赤いカラコンかな。ミサミサの真似したわけじゃないんですけど、ミサが死神と契約した時の目みたいな感じになって悪魔っぽさが増すというか、ハーフツインテールするとなおさらね、ちょっとミサっぽいかなと思ってでしょうと思ってみました。っていうのと、やっぱあと口裂けですかね。口を裂けると結構こういう表情した時とかも、この世を全て見透かしてるようなって顔になれるので、ぜひ悪魔っぽい顔というか邪悪可愛くなりたい人はやっていただきたいテクニックかなって思いまかい。黒リップとかね、塗っても可愛いかなって思うんですけど、今日は赤茶みたいな色ですね。なんか俗に言う人食いリップって言われてるやつです。かなりおすすめですね。これね、まさか翼ちゃん、つーちゃんがこれ紹介してて超可愛いと思って買ったんですよ。てか翼ちゃんが紹介してて買ったコスメめちゃくちゃあるそれ以外にも自分でもなんかコーヒーの匂いするやつ、抹茶なんだけど、こういうのとか最近リップすごく買ってます。だからリップも今度紹介したいなって思いますね。リップでめちゃくちゃ悪そうな感じが出せると思うので、ジャークかわいいを目指すにはリップが重要かなって思いまかい。やっぱ涙袋ですね。涙袋、このキャン玉袋がある人はいいと思うんですけど、光はないので凄まじく下に描いてます。こんな感じ。これの状態でつけまつげを外すと非常に今っぽい地雷メイクになるかなって思います。つけまつけるとちょっとギャル寄りというか二次元寄りになる感じかな。最近の子はなんか上より下を盛るから、目を下の位置に持ってきたいのかなって感じのメイクが多いから、ピカリもそれに便乗してるところがたくさんあるんですけど、それではよかったら皆さんもピカリン流悪魔的地雷メイクやってみてくだち。ここまで見てくださってありがたき。チャンネル登録よろしくお願いたき。以上ピサマでした。